皆さんこんにちは。小田体育館指導員の大沢です。同じく小田体育館指導員の木村です。今回は小中学生向けのコーディネーショントレーニングを行います。コーディネーショントレーニングとはいろいろなスポーツにおける基礎的な能力を養います。それではやっていきましょう。はい、では1つ目のトレーニングを始めていきます。1つ目のトレーニングはバランス感覚を養っていきます。では1種目目から始めていきましょう。まずは左足支持で右足を上げて片足立ちでキープしていきます。10秒キープしてみましょう。余裕のある子は目をつむって行ってみましょう。ではいきますね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、 OK。 じゃあ次逆の足いきますね。反対も同様に右足支持で左足を上げて10秒いきますね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、 OK です。2種目目は片足ジャンプをリズムよく行います。8、4、2、1のカウントに合わせてリズムよく足を入れ替えていきましょう。それでは左足からやっていきたいと思います。いきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、2、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、2、2、3、4、1、2、1、2、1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 、
ーの1、2、3、4、5、6、7、8、2、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、2、2、3、4、1、2、1、1、2、1、1、3種目目は2人組でトレーニングを行います。2人組を組んでいただいて向かい合わせになりましょう。この状態で右手をパチで左足を浮かして空いた左手でペアのお尻をタッチします。それでは準備はできましたか？実際にやっていきたいと思います。次は応用編です。ケンケンをしながら同様に行ってみましょう。勝負はつきましたか？相手のお尻を触りに行くときも、自分のお尻を触られないようにするときも、どちらもバランス感覚を鍛えることができます。次はリズムよくジャンプ動作を行います。その場でジャンプを行いながら、足の動きは開いて閉じる、開いて閉じる、腕の動きは開いて閉じる、開いて閉じる。この動作をカウントに合わせて行います。では行きましょう。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。では応用編です。足が開いたときは腕は閉じる、反対に足が閉じたときは腕を開きましょう。先ほどと動作が違いますが、リズムよく行いましょう。では行きましょう。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。2つ目はその場でジャンプを行い、空中でグーチョキパッロケット一周と行います。2回実施する中で1回目は
チョキの足が右足が前、1回転するときは右回りでいきましょう。2回目はチョキの足が左足が前、1周するときは左回りでやりましょう。では実際にやっていきたいと思います。いきましょう。せーの、グー、チョキ、パ、ロケット、1回転、2回目です。せーの、グー、チョキ、パ、ロケット、1回転。はい、では応用です。今度はグー、タッチ、チョキ、タッチ、パ、タッチ、ロケット、タッチ、一周、タッチ。このように動作に入る前に床をタッチしてから行います。では実際にやっていきましょう。いきましょう。せーの、グー、タッチ、チョキ、タッチ、パ、タッチ、ロケット、タッチ、一回転。反対もいきましょう。せーの、グー、タッチ、チョキ、タッチ、パ、タッチ、ロケット、タッチ、一周。3つ目は二人組を作ります。一人は前後左右の指示を出す人、もう一人はそれを聞いて素早くジャンプし必ず真ん中に戻ります。一度やってみせるので皆さん見といてください。前、後ろ、左、右、こんな感じです。では実際にやっていきましょう。いきましょう。僕も皆さんと同じ方向でやらせていただきます。一緒にやっていきましょう。いきますよ。せーの、前、左、右、後ろ、後ろ、前、左、右、前、左、右、後ろ。はい、応用です。今度は指示された動きと逆の動きを行います。前、右、左、後ろ、こんな感じです。では実際に皆さんもやっていきましょう。いきましょう。せーの、前、後ろ、右、左、後ろ、前、右、左、前、後ろ、左、右。はい、指示された動きと逆の動きを行います。前、後ろに動きましょう。右、左に動きましょう。左、右に動きましょう。後ろ、前に動きましょう。それでは実際にやっていきましょう。いきましょう。前、後ろ、後ろ、前、右、左、左、右、前、後ろ、右、左、後ろ、前、左、右、前、後ろ、右、左、後ろ、前。次は後出しじゃんけんを行います。実施者はじゃんけんポンの合図で体を使い、グー、チョキ、パーを後出しで勝ちに行きます。失敗してしまった場合は罰ゲームとして馬跳びと股下くぐりを行います。それでは実際に見本を見せていきます。じゃんけんポン、パ、じゃんけんポン、
実際に失敗してしまったときは馬の馬跳びと股下くぐりを連続して罰ゲームで3回行いましょう。それでは皆さんもやっていきましょう。次は向かい合って行います。1回手を叩きハイタッチ、2回、3回、4回、5回、5回までいったら次4回、次2回、これをできるだけ早く行ってみましょう。では実際にゆっくりと行ってみましょう。いきます。1、2、3、4、5、1、2、3、4、1、2、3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 、
ます。次は同じカウントでジャンプ動作を行いたいと思います。真ん中に立っていただき、右側からジャンプを開始します。では実際にやっていきたいと思います。いきます。1 1 2 1 2 3 1 2 1。実際は5カウントまで行いましょう。やってみますので見ておいてください。いきます。せーの、1 1 2 1 2 3 1 2 1。それでは皆さんも一緒にやっていきましょう。いきます。せーの、1 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1。いかがでしたか？コーディネーショントレーニングはスポーツを行う前の準備運動として行うとより効果的です。お家でお友達やお父さん、お母さんと一緒にチャレンジしよう。